皆さん、馬族ってご存知ですか？聞いたことないけど、要するに山賊、海賊みたいに馬に乗って強盗していた人たちかな。そうですね。いわゆる山賊は山の中、通りがかる人を襲い、海賊は船に乗り、通りがかる船を襲いますが、馬族は馬で草原を駆け回り、通りがかる人や村を襲いました。と言っても海賊などと違い、馬族はもともと自警団として組織されていたようです。ただ組織が強大化するにつれ、中には盗賊団になり下がるケースもあったのです。時は清朝末期の中国北部の満州でいくつもの馬族が生まれました。そして日清戦争などで侵攻してきた日本軍と衝突する事例も多く発生します。有名な張作霖も馬族出身だったりしますし、新選組の一人原田佐之助も大陸に渡って馬族になったという伝説があったりします。源義経がジンギスカンになったみたいな話だね。今回はそんな馬族の歴史をご紹介しましょう。張作霖については特に日本史で有名な人なので、ここでは軽く触れるにとどめます。中国北部で生まれ、密売をしながら馬族に励んでいたそうです。日露戦争でロシア側のスパイとして日本軍に捕まり、逆に日本軍のスパイとなってロシアの駐屯地に出入りしていました。スパイの寝返りだね。よく聞く話ではあるね。その後中華民国の成立の過程で政治の世界に身を投じますが、最終的には爆殺されてしまいます。ただこれが日本軍によるものであるとする説とロシア軍による説とがあり、結局犯人は誰なのか分かっていないようです。さて、もともと馬族出身の有名人はこの張作霖くらいなのですが、有名人が実は馬族になっていたらしいという例が一つあります。先ほどもお話しした新選組の一人として池田屋事件や禁門の変などで活躍している原田佐之助です。一時はしんがりを任されるほど土方歳三の信頼も厚かった原田ですが、後に別れ長倉新八と共に江戸で将棋隊に参加します。長倉新八、どこかで聞いたことがあるような。先日連載が終わった漫画ゴールデンカムイに土方歳三と共に老人になって登場していますね。ウプ主もゴールデンカムイは大好きです。そんな長倉新八と共に活動した原田佐之助ですが、史実では上野戦争で亡くなっています。享年29歳。だけど実は生き延びていたということかな。はい、原田は将棋隊への参加が遅かったせいか名簿にもその名は載っておらず、上野戦争でどのように戦ったのか、その最後も、そしてその墓も不明なのです。実は原田は生き延びて大陸に渡り、満州で馬族の頭目になり、日清戦争の際に帰国して故郷松山で自分は原田佐之助だと名乗る老人がいたという噂があるのです。彼は1840年生まれなので、もし生きていればこの時は60歳くらい。日露戦争後の1907年の愛媛新聞にて、弟や甥と会った後に満州に戻ったと報じられています。ただこの報道内容が事実かどうかは今となってはわかりません。なお原田佐之助という人はとにかくモテたそうで、土方歳三と共にやたらと女性に追い回されまくったとか。よほどいい男だったんだね。池波正太郎さんが原田を主人公にした小説を書いていたり、いろんな映画やドラマにも原田佐之助が登場しています。それほど魅力的な人だったみたいですね。ですがその一方、その性格は非常に短気で、地元で奉公人をしていた若い頃、上司と喧嘩して腹切る作法も知らぬゲス野郎と罵られ、カッとなってその場で腹を切ったとか。死んじゃうじゃん。確たる証拠がないのでこの話は眉唾ではあるのですが、実際に家紋が丸に横一文字で腹切りを示しているとも言われています。たまたまそう見えるだけかもですが。さて、馬族になった日本人をもう一人ご紹介しましょう。今度は女性です。その名は山本菊子。女だてらに満州馬族の親分を務めていたとか。彼女の生まれは不幸でした。熊本で生まれたものの家は貧しく、7歳で口減らしのため朝鮮のソウルにあった料理屋に売られてしまいます。いきなりかわいそうだね。青春時代はとにかく苦労したようで、その後も満州やシベリアを転々としながら生き延びた彼女ですが、最終的には満州とシベリアの国境そばでバーを開きます。その名はオーロラ宮殿。なんだかちょっと怪しい名前だな。この時関東軍とのコネができていたようで、その諜報員として活動を始めていました。国境そばですし、しかもバーなのでいろんな人が集まりますからね。その際、今で言うところのハニートラップ的なこともしていたようです。また
たとえお客さんがあまり来なくても、経営資金を関東軍に援助してもらっていたようで、その商売は順調でした。そんな山本菊子の店に、とある馬族の頭領の一人、孫家庭が訪れました。彼は張作霖と義兄弟となっていた人物です。馬族同士で連合を組んでいたんだね。張作霖のバックアップを受けて飛ぶ鳥を落とす勢いの孫家庭と山本菊子は年頃になるのですか。しかし孫家庭は、自警団というよりはもはや盗賊団となり下がっていた人物でした。そのため関東軍に逮捕され、処刑されることになったという話が飛び込んできます。自分を援助してくれていた関東軍に、彼氏が捕まっちゃったんだね。関東軍は店を支えてくれていたわけですが、それは最低限のものだったようで、その待遇に不満を持ち始めていた彼女は孫家庭が逮捕され処刑されるとの噂を聞いて激高し、清流等を振り回し客を追い出した後、店の裏に繋いであった馬に乗って飛び出していきました。関東軍を恐れていた孫家庭の部下も慌ててその後を追うのです。急に荒々しくなった。それだけ思い入れも強くなっていたのでしょうね。それまで辛い人生を送ってきていましたし、孫家庭を救うべく方々から集まるその部下が次々と加わり、総勢100名余りになった山本菊子たちは、そのまま関東軍の駐屯地に突撃、まさに処刑台に引き出され斬首される寸前だった孫家庭を救い出し、脱出に成功します。ことの次第を聞き、その壮絶な戦いぶりとリーダーシップに心を打たれ、そして自分を助けてくれた山本菊子に恩義を感じた孫家庭は、頭領の座を山本菊子に譲ろうとしました。はじめは遠慮していた山本菊子も、孫家庭に説得されて最終的には引き受けて、ここに馬族女親分、山本菊子が誕生します。その名も、満州大菊。満州大菊は店を開く前、一時期関東軍にも出入りしていたことから、その軍旗や軍隊の組織運営などの知識を持ち合わせていました。孫家庭から譲られた馬族一団に、近代的な日本式の規律や様式を取り入れ、徐々に元通り地域の住民を守る存在になっていき、その名声と信用を高めていきます。そのため各地の馬族の間ではとても尊敬されていたというか恐れられていたようで、彼女が発行する通行手形の価値はとにかく高かったようです。あれ？通行手形なんて発行していたんだ。当時の満州に限りませんが、こういった紛争地域では、各地の盗賊団が独自に通行手形というかパスポートを発行することがあり、それを見せて通行料を支払うことで、その地域を通り抜けるにあたって、その身柄や運ぶ荷物の安全が保障されたのです。その通行料はどのくらいの金額なのかがちょっと気になるけど、まあでも警護してくれるならいいのかな。その後、満州大菊は孫家庭と共にシベリアで暮らし、日本に帰国することはありませんでした。女性の身でありながら、最終的には1万もの部下を従え、馬族の頭目となった彼女には様々な伝説が生まれ、その生涯ははっきりしない部分も多いです。ですが、少なくとも当時の満州において、外国人かつ女性でありながら、現地の馬族を率いて、混乱する地域に一定の秩序をもたらしたことは間違いなさそうです。ということで、以上、本日の歴史トリビアでした。